算数オリンピック、サクッと解きたい両問、おまけ問題付きです。では始めましょう。中心が O である半径4センチの円の中で2本の直線が垂直に交わっています。色のついた部分と白い部分ではどちらが何平方センチメートル大きいでしょうか。解説をします。中心から右に1センチ離れたところに縦にまっすぐ補助線を引き、中心から下に2センチ離れたところに横に短く補助線を引くと、A イコール A ダッシュ、B イコール B ダッシュ、C イコール C ダッシュであるから、真ん中の長方形の部分、つまり4センチ ×2 センチイコール8平方センチメートルだけ色部分の方が大きいです。おまけ問題です。2つの正三角形 ABC と DEF を BC と DF が平行になるように重ねます。三角形 ABC の一辺は 9cm、 DEF は 10cm の時、できた図形の周囲の長さを求めてください。この問題が解けた方はコメントをお待ちしております。なお他の動画でこの問題の解説をしていますので、概要欄の URL からご覧になってください。